着しました。焼肉角店、角味噌。テントが。あ、いいよ、食べていいですか。で、今度ドローン店が撮影するの。まあ、そう。カナダの端末持ってるから。だってそのビトン持ってくる家の人にちょっと早かった。家500万置いてますかとかないやろ。はい、なおちゃんのために。全部やってよ。まあ、めっちゃ言うかもしれない。でまたインバウンド戻ってきて地方でまだ増えてくるから。もう多分そういう時ってこっちがもう今のうちもう一回やってきます。ペイペイはまだやけど、3.5と4ぐらいかな。カード使うと 4% 気にせん。めっちゃ強引やな。母ちゃんやれよ。ペイペイ。だからなんかもっともっと知ってるやん、ここで喧嘩して。多分横にできる時あるやん。でも最近ほんまなくなったよな。だからそれだけ結論言った今あれリカさんの家のこととか前から言ってるだからそれをまた蒸し返していきたいってやったんですけどそれも言うとったわ。リカちゃんもなんかまた言う。でも怒るから晴れたくんが私俺が怒れと思ってやってんのになんで俺が怒られんねや。うちの子が迷惑かけてるわ。申し訳ないありがとうなってもうそれで笑って。東京がベースやね。ベース基本になるよね。日本で働く。やっぱ人も会社もお金も情報とかもいいんで。お兄ちゃんの言うことよく聞いてるから。一生料あかんで。新居東京カフェね。小学校もね、しーちゃんも大学もすぐやけどね。いきなり渋谷からそういうセラミー。そうなん